ハロー、ダジャハオ、こんにちは。チャンネルブタさんです。初心者のブタさんがついに自作 PC に挑戦しました。今回はその様子をご紹介いたします。これらが今回組み立てたパソコンのパーツです。コロナ禍やマイニング需要が高まってパーツの入手性や価格高騰にあえいでいますが、どうしてもブタさんがパソコンを作りたいそうで頑張って手に入れたパーツたちです。なんでも動画編集のためには絶対必要ということでパソコンを組み立てることになったそうです。これがこれから組み立てる PC の構成です。新しく出た11世代の Core i7-11700K、 これを中心にして必要なパーツで組み上げていきます。ミニ ITX のケース N2S に入るように選択しています。 CPU の冷却にはフーマニというサイドフロー型の空冷ファンを選択。これが後に悲劇へとつながります。インテル11世代の CPU はベンチマークなどでは散々な言われようです。特に Core i9-11900K は8コア16スレッド14ナノメータープロセスでライバルのライゼンに完全に遅れを取った形になっています。次はマザーボードです。ミニ ITX に適合したマザーボードということで GB の Z590i オーラスアルトラを選択。以前某製作所の Z490 のレビューを見てデザインがいいなとルタさんは思ったそうです。しかしマザーボードとしてはかなりの高額。 Z590 は11世代が刺さる LGA1200 ソケットのマザーボードの中でも最上位のもので PCI Express のレーンが最大20使えるということもアドバンテージの一つになっています。 VRM ボルテージレギュレーターモデュールは、10プラス1となっています。高額なこともあってさすがに質感は素晴らしいですね。でもこのアイテムヒートシンクなどに結構傷が入っているそうです。さて、グラフィックカード。これは GeForce RTX 3060を搭載した2連ファンのモデルです。ゾータクというメーカーのモデルで 3060 系では比較的小型になります。この3060、ミドルローレンジとしては悪くない性能なのですが、初期価格 57,000 円でコスパは良くないです。ブタさんは本当は RTX 3070が欲しかったそうですが、さすがにミニ ITX では無理がありそうですね。ブタさんが満を持してパソコンを組み立てるようです。CPU をソケットに挿すのがとても怖いようですね。ソケットカバーは最後まで外さない方がいいと YouTube の動画で見たようですが、かえって危険な感じですね。怖いよ。怖い。次ちゃん。ソリッドステートドライブ。を刺します。どうやって刺すんだろうこれ。ブタくん、SSD とスロットの向きが逆だよ。それにシールが上になってたらヒートシンクが意味ないよ。そうそう、その向きですね。シンクの回して
それは外この SSD 比較的廉価ですがかなり速いです。実測値ですが転送速度約 5GB パーセカンド、11世代コアプロセッサーなら PCI Express Gen 4対応で CPU が20レーンのうち4レーンが割り当てられますからね。そりゃ速いです。これは CPU グリスですね。キモオタ御用達の MX4 つけるよ。完全に製作所の影響を受けてますね。そして3時間が過ぎました。やっと完成しましたね。しかしなんか変ですね。ということで、お分かりでしょうかね。ここ今これ CPU ファンのヒートシンク映してますけども、とんでもないことになってますね。高さは大丈夫だったんですけれども、後ろの幅というかバックパネル側のヒートシンクの伸び方がもうちょっとやばいことになってますね。これ CPU ファンのヒートパイプとマザーボードのヒートシンクが完全に干渉しています。はい、RTX3060 ですね。ギッチギチにはまってます。これもちょっと実は後ろの方を見ると干渉してるんですね。電源のプラグインと完全に干渉してます。プラグイン型ちょっと良くなかったかな。ご覧の通りです。ヒートシンクでかすぎてですね、後ろ側にケースファン入らなくなったんですね。飛び出てます。これで蓋閉めると浮いちゃうんです。この蓋の後ろのとこ引っかかってはまんないんですよね。いや、とんでもないです。電源ケーブルもこんなになっちゃってるし、本当にどうしよっかなという感じに豚さんは泣いてました。スイッチオン。
何はともあれ BIOS 起動したようですね。この後 Windows のセットアップを行って各種ドライバーをインストール。そしてすぐにやっちゃうのがシネベンチ R20。これをやりたかった理由はケース内の温度、CPU 温度を測りたかったからです。実測ケースですからね、どのぐらいになるかっていうところは豚さんが非常に気になったようです。モニターしているところを見てもらうと分かる通り、最大で88度程度まで上がっていますが、一応サーマルスロットリングみたいなことは起きていないようです。一番温度が上がるところですね。これ一番最後のフィニッシュのところですが、87度ぐらいになってましたね。スコアは5500から5700ってところです。そして比較的重いベンチマークとして FF15 重いのかな、品質はフル HD で実行してますね。これ録画しながらなんでそこそこ負荷がかかっているというところで少しスコアが低いかな。なので実際はもうちょっと性能が出ていますが、それでも 60fps を下回るようなことはありません。だいたい120は出ますね。難なく動作します。綺麗なグラフィックですね。これはなんていうか、なんというかですね。たかだかですね。今録画をした状態で終わらせるとこれはベリーハイになりますが、実際録画なしだとエクストリームハイになります。12000点。原平さん、そしてみんな大好きフォートナイト。さてここからは初めて作ったパソコンで初めてのフォートナイトをやっている豚さんのスーパープレイを見てみましょう。いいから流れっつってんだろお前。何やってんだお前。バカ野郎流れっつってんだろお前。何やってんだよ。引くようわ引くぞ。引いてやるバカ野郎。どこだこれ。なんでお前カメラもつんだちょっとこんなもんいてちょっと武器がもうちょっともう本当にほらおう後ろくそあんやろ殺すぞ修行するぞいたぞなんだこれ壁抜けバグ探してた。うわ来たなんだよこいつダフトパンこの野郎ダフトパンこの野郎よ。後ろがガラ空きだぜ。死ねってんの死ねあぶねなんだよショットガン来るんじゃねえっつうの本当によ。ショットガンめ込みやろう。ホームランダーこの野郎死ねっつうのホームランダーこの野郎よ。当たってんのかこれ。当たってねえじゃん全然。ヒヒへへどこいたどこだどこいったいいぞ
どこだよ。おお、後ろ、どこだ。おお、バカ。また今度。うわ、また。どこだ。うわ、そこだ。この野郎。へへへへ。死ねってんだよ。死ね。見えてるぞ。見えてるぞ、この野郎。見えてんだよな。バカ野郎がよ。この野郎、バカ野郎がよ。この野郎。バカ野郎、この野郎。ああ